ああ、まあ、一つ一つ行く前に、まずドラゴンの復活もありだなと思いつつ、だってこれ続れば、このように、また、ドラゴン復活することによって涙から薬が、涙が手に入るか。涙が手に入る可能性が生まれる。頼むから泣いてくれ。また痛みつけて涙を流させるっていうのは、ちょっとやっぱそれ違うんだよな。可能性はこれで、二人を助けることができる可能性は生まれると思う。でも、ドラゴン自体はこのように嫌気をさしてたんだよな。でも、その元となるのは何だったんだろう。人間たちだよ、結局。白の教団というよりは人間たちじゃないっけ。もうドラゴン死にたがってたんだよな。なんで我をも復活させたみたいなことになってさ。人間とドラゴンの共存っていうわけにいかん？できん？ダメ？それが許されるんだったら、こんな夢物語が許されるんだったら、ドラゴン復活にしたいよ。したい。したいけど、そんなうまくいかんやろ。だってこれで王族、もともとが、ねえ、女王の命令だったからね。女王の命令でやってきた。国の命令だよ。国のトップの命令。そいつらが考え方を改めない限りは、永遠とドラゴンは人間の敵であって、ドラゴンはまた追い詰められて、また死にたがっちゃうから。世の中変わらんのよ。だドラゴンの苦しみがまた長引くだけなんよ。それもそれで、よしって思えないしな。勝手に人間に振り回されて。だってそもそもドラゴンが本当に最悪だったのみたいな。まあ疑問のままだよね。ドラゴンってこの世に災いをもたらしたの。本当っていう。やっぱり俺は人間が勝手に作り上げた、その伝承じゃないかっていう思いが強いんだよね。ドラゴン自体そんな感じなかったもんな。勝手に敵対して、勝手に脅威のものとして作り上げて、人間が、ドラゴンを退治するって形のポーズが変わらない限りは、元の世界、ま、薬はなくなるかもしれない。いや、でもまだ薬を作ろうっていう輩、残党がいるか。あ、そうだよな。白の教団のトップって白くじゃないんだよな。まだいるんだよな、上に。じゃあ、そいつらがまたやるかもしれんな。薬を。ああ、そうか。それ考えたらまた同じことが起きるのか。それを明るみにして、女王にお願いして、それを止めさせるっていうことできるかな。そんなに甘い？甘い？そんなに甘いエンディングが用意されている？これ悩むだろうな。うん、本当に他の人の動画見たことないから、何がどうなるか知らないんだよ。どれをみんな選んでんだろうな。そんな絵空事を言うんだったら、ドラゴンの復活が一番だと。は思う。ドラゴンの復活で二人が両方助かる可能性があるから。ただドラゴンの境遇を考えると、もう本当に人間のエゴでしかないよ。結果そうはならんかもしれん。そうすると二人も助けられなくなる。むず。むず。多分、見てる人はね、もう一回やればいいじゃんって思うんだぞ。そうじゃない。まあ、伝わらなくてもいいけど、俺は、まあ、ダストは、まあ、ロールプレイだったかもしれないけど、まあ、ダストと、まあ、その仲間と一緒に冒険してきて、まあ、ダストのつもりでやってきたけど、まあね、そいつ、やってきた、
この冒険の結末を、まさにその彼となって選択しようとしている。だから、そうそう、何でもやり直しができるっていう考え方をしないで、俺は選びたい。だから悩んじゃう。ロールプレイのいいところってそういうところじゃない。非現実的であり、仮想のところで自分が体験できないことを体験したり、経験したり、知ったりすることができる。で、こんな局面なんてそうそうないよね。現実にあったら多分やられちゃうな、精神。何やっても後悔するかもしれん。ね。いや、あの時あれを選べばよかった。あの時選べばよかった。まあ、実際の人生においてもそういう選択肢っていうのはあったのかもしれないし、みんなもあるし、まあ、俺もあるし、これから先あるかもしれないけれど。ゲームだけど今それをまさにやっている。冒険してきて、俺はここに来て、いろいろあって、何を選ぶ。ドラゴンを敵として見ている人間側からしてみれば、ドラゴンの復活はありえないんだよ。ドラゴンがいないことによって平和が訪れたと。そう。ところがまた、その後、何かしらの敵をまた生み出すんじゃないのかね。なんかそんな気がするわ。でもまたドラゴンが被害に遭うっていうのを良しとできるかっていう。もう一切クロエとメルブールに触れてないのはもう本当にドラゴンの復活が一番の鍵を握ってると思ってるからで。そこに甘い物語を期待しちゃっているところがちょっとある。そんなわけない。会ったドラゴンはそうだったかもしれない。でもまたそのドラゴンがまたなんだろうな、凶暴化する可能性もなきにしもあらずだよね。本当に最悪になるかもしれない。確かに。それもある。問題は山積みで全部、ただの不足でしかない。で、俺はこの場にいて現実に何を言って、俺をどうするかだ、考える。でも、ひどいと思うかもしれないけど、一つだけ、実はもうほぼ決まってるのは、メルちゃんは今のままでもって思ってるところがあった。メルちゃん自身は言葉が発せないから分かんないけど、2人はでも確かに妹だって分かったし、姿は変わっちゃったけど、今愛情は変わってないし、でもな、女の子だもんな。すごく当たり前なことを言ったら、まあ女の子として生きて恋をして、誰かと結ばれて、家庭持って、子供っていう、そういう幸せっていうのもあるから、それ無視していいかって言われると、そりゃそうでもないかな。そりゃそうでもないね、確かに。それぞれが重い。じゃあ、クロエ犠牲にする。クロエ犠牲か。クロエ、でもクロエの誤解が解けてないんだよな。ドラゴンに殺されたっていうあの誤解が。あれは何だった？本当にドラゴンに殺されたのかな？だとしたらドラゴンはやっぱり凶暴で危ないっていう、その認識は残るんだよ。それ語られてないんだよな。あれ、俺の記憶が悪いのかな？
OK、決めよう。甘い物語を考えるんであれば、ドラゴンの復活によって、また、まあ、世の中いろいろ言って、進言して、女王に、実はドラゴンはそういうものではないんですと、あと、城の教団はこういう悪いことをしているので、奴らをなんとか取り締まってくださいというふうに働きかける。ただ、石頭だった場合には、全く国は動かんので、何も良くならない。そして、何も変わらない。でも、何も変わらないけど、メルブールは、今まで通り一緒に過ごしていけるという。じゃあ、クロエはってなっちゃう。もう一番に俺、クロエ助けたいと思ったもんね。クロエ。だから、夢物語は捨てるわ。可能性はあるけど、夢物語は捨てるわ。クロエを元に姿に戻す。これが俺の結末だ。決定だ。ない。これが関係してんの？嘘、マジで。うわ、君は魔物の姿で横たわるクロエに竜の涙を垂らした。すると。ちょっと待ってー。あのカードを全部集めてたら選択肢によって変わるのか。失敗するの？これ。押したくねえ。マジか。後回しにしたのが今になってすげえ後悔。頼む。なんと、クロエの姿が人間に戻った。竜の涙を自分に使ったと知ったクロエは、なぜメルブールに使わなかったのかと君を問い詰め、最後の竜の涙を私に使わせちゃってごめんと泣き崩れた。霊廟を出した君は、クロエとメルブールを引き連れ、再び世界を巡る旅に出る。クロエは相変わらず君に対して厳しかったが、メルブールの面倒をよく見てくれるようになった。自分だけが人間の姿に戻ったことを、どこか申し訳なく思っているようだ。その後、白の教団がドラゴンを幽閉して薬を作らせていたという真実、そしてドラゴンが死んだという事実は瞬く間に世間に広まった。ドラゴンの遺産とも言うべき希少な薬を求め、各地で抗争が勃発。世界は混沌への道を歩み始める。竜の涙、トロフィー。終わったの？いや、何が正解だったん？これ。これさ、スピード上げてる？もしや。これ、ノーマルスピード？なんか速ない？いや、マクロエが怒るのもわかる。いや、ごめん、そこは完全に抜けてた。でも結局愚かだな、人間って感じだったね、最後は。でも、あれをなるとさ、ドラゴンが復活したら、やっぱり、ドラゴンの涙。結局、教団が涙で薬を作っていたってことが、後々わかるってことでしょ？じゃあ、ドラゴンっていう存在をやっぱり使って薬を作ろうってやつらが出てくるってことじゃないの？事実が明らかになったのは良かったけどさ、あれでドラゴン復活させてたら、でもドラゴン復活させるためには、
あのカードを全部1から10まで揃えてなきゃダメとかそういうんじゃないのかな。カードの枚数によってもクロエのリアクション変わったのかな。これは気になるわ。で一番最初の城にあったさ、なんかなんだろう、地下へ続くか分からんけど、なんか厳重な扉があったじゃん。あれは何だったの？最初から怪しんでたんだけど、黒幕は国じゃねえの、女王じゃねえのと思ってたんだけど、いや意外とありうるな。だってさ、女王ってさ白い服着てるよね。その命令で作ってたりしない？でもだったらなんで討伐させようなんて言ったんだろう。それはそれでわかんねえな。そうだな。いや、なんか気になるな。女王の裏面解放されてねえんだよな。これドラゴン復活させたことによってドラゴンの口から全てが語られるのかな。でもそのためには多分今抜けている7のカードが必要な気がする。ただ7のカードどこで手に入れるかわからない。いや、これはグッドエンディングではないよね。これ全部のエンディング見たらっていうまたパターンある？わかった。コレクションの開放条件を満たすため、魔物クロエのキャラクターストーリー裏面が開放されました。コレクションにエンディングの項目が追加されました。火山や霊廟がある病気の島に隠されたイベントが追加されました。これが残りのカードかな。エンディングのヒント、不思議なカードを全て集めてから白の石を倒すと特別なことが起きるかもしれません。うわー、くっそー、ああ、ガバタンだったのは失敗したが。いや。ああ、そう、いや。コレクションの大事なものの中に不思議なカードの入手ヒントが追加されました。ああ、優しい。クリアデータをセーブします。セーブ後、自動的にタイトルに移動します。ああ、やっぱこれ完全じゃないのね。それをやった後に倒すと何が起こるんだろう。ハッピーエンドだよ。ハッピーとは限んねえか。これ開発あれだもんな。最初からスポ選択時にクリアデータを引き継いで遊べるようになりました。ああ、強くてニューゲームってことかな。